去年に、この曲を、はい、作りました。なんや、ちーちゃんが歌詞書いて、僕が曲つけて、デュエットみたいな感じで、やろうかっつって、関西圏では毎月のようにどっかしらでやってるんですけど、初の関西以外のここ高知で、スペシャルな特別な、はい、そうですね。ちょっと3月の終わりに来た時にですね、やってから言ってください。ハードル上げられました。急にハードル上げられた、はい、めっちゃいい曲やった。ありがとうございます。僕の CD にも入ってる曲なんですけども、最後どんな思いで作ったかっていうと、もう何のお題もなく俺の CD に入れるから詩を書けこの野郎って言われていやなんかねデュエットって言うとなんか難しくて、でもまあなんかこうね共通する思いみたいなものがこう割とポジティブなというかハッピーなイメージやったので、はい、こんな感じにしました。曲聴いてもらってね。はい、はい、はい、やりますか。はい、お願いします。お願いします。そんな感じ。今日はありがとうございました。ありがとうございました。皆さんありがとうございました。行きますね。お願いします。ちずちゃんもよろしくお願いします。お願いします。はい、仲良くしちゃってください。じゃあ最後にスペシャルデート曲を。今日一日がスペシャルで、見えないけれど失う
一番手のカバーズ頑張りましょう。一番手よかった。